おはよう。ゆっくり眠れたし、気持ちのいい朝だね。こうやってのんびり過ごせるなんて、本当、君のおかげだよ。なんだか寝るのがもったいないな。ねえ、もう少し話さない？長期休暇なんて初めてだよ。せっかくだし、精一杯楽しまないとね。また君の手料理が食べたいな。なんなら毎日でもいいくらい。空色の楽園ってどんな場所だろう。君と行ってみたいな。何もしてないとそわそわするのは働きすぎかな。長期休暇を取ると宮が心配になってくるよ。君のおかげで元気になったかも。働きすぎは体に毒だよ。仕事でもないのに辛い思いをするなんて、これじゃ休日出勤だよ。休み返上で頑張るしかないかな。こんな時に邪魔が入るなんて。長期休暇なんて初めてだよ。せっかくだし精一杯楽しまないとね。幸せを呼ぶ鳥は俺たちにどんな幸せを呼んでくれるんだろうね。君と一緒に休暇を過ごせて俺は幸せ者だよ。二人の時間を何よりも大切にするから、これからもよろしくね。君のおかげで休みを取ることの大切さが身に染みたよ。これが終わったら休暇の続きだ。神獣たちにも危害は加えさせないよ。二人の時間を何よりも大切にするから、これからもよろしくね。疲れた時はいつでも言って、俺には遠慮しなくていいからさ。心が満たされた気分だよ。君が一緒にいてくれたおかげかな。恋人になれたんだし、もう少し二人きりでいたい。ダメかな。君と一緒ならどこにいたって幸せな気がするんだ。俺の休みを台無しにさせない。かっこ悪いままでは終わらせたくないんだよね。恋人になれたんだし、もう少し二人きりでいたい。ダメか。